在武汉肺炎影响之下呢，日本的露营区的业绩不减反增，平均增加了1到2成。最主要原因就是因为在户外的通风非常好，再加上避开城市人潮，成了非常时期日本家庭的旅游首选。另外呢，离岛的短期出租别墅也成了日本上班族远距办公的绝佳选择。新型コロナウイルスの影響が広がる中、人混みを避けようと、この連休中、こうしたキャンプ場で過ごす人が多かったそうです。这里是距离东京约120公里群马县沼田市一处露营区。武汉肺炎影响各地观光客人潮锐减，但日本的露客人数竟意外不减反增，平均增加10%到20%。不止东京近郊，关西地区的大阪和神户附近露营区预约人数骤增，二月和去年同期相比暴增超过1倍，三月至今成长约50%。キャンセルとかっていうのはこの三連休なかったですか？全然ないですね。あ、それよりも飛び込みのお客さん。本来ならキャンプ場って冬なんてほとんどお客さん来ないんですけど。原来多数日本人不想闷在家里，又得避开人群，走出户外，拥抱大自然，露营成了疫情蔓延下旅游首选。虽然户外通风好，但该做的消毒杀菌也没因此变得马虎。消毒液の減りが早いなとか感じることありますか？あ、もうね、めちゃくちゃ早いです。あ、これ昨日補充してもうここまでなくなっちゃったんですか？相当使ってますね、皆さんね。好山好水从东京羽田机场起飞约1小时就能抵达八丈岛，放眼望去人烟罕至，一次可住10天短期入住别墅计划预订量迅速增加，特别是吸引远距上班的科技新贵。そうですね、今日の夕方からそういう意味では自宅勤務がしばらく OK ということにちょうどなりましたんで、ちょうどいいタイミングでそのまま行ってこれることになりました。武汉肺炎大肆冲击饭店业，业者叫苦连天，反倒是露营区郊区别墅变得一位难求，果真是几家欢乐几家愁。东森财经新闻综合报道。